ナイルチドリカプルビアナイデー唯一の種でもある。かつては、ツバメチドリカグラリデーに分類されてきたが、系統的にかけ離れていることが分かり分離された。俗名、プルビエネスは、雨を呼ぶものを意味する。アフリカ北部に生息する。古くから、本種はナイルワニと共生関係にあり、ナイルワニの口の中で歯についた肉片をついばむと、されており、アリストテレスの博物詩にもこの習性が、 紹介されている。このためワニ鳥、またはワニチドリとも呼ばれている。しかし、ワニの背中に乗ることはあるが、ワニの口の中の肉片や食物のカスを食べるという習性については、正確な記録がないため、現在では単なる言い伝えに過ぎないとされていることが多い。川岸の砂地に散乱しその上に砂をかけ、卵が孵化するまで上に座ったり水をかけて、 温度を下げるという習性がある。ひなは砂の中で孵化し、自力で地上に這い出てくる。ありがとうございます。